今年の漢字の発表を執り行います。ご空和尚、よろしくお願い申し上げます。よろしくお願いいたします。2025年、今年の漢字は、今、こうして力強くご記号いただきました。2025年、今年は K です。K に決まりました。